はい、皆さんこんにちは。トランペットの宮重です。すごく久しぶりに、YouTube 向けに話しています。というのはですね、まあ演奏活動もだいぶ復活してきてはいるんですけど、なかなかこう撮るネタもなかったんですが、まあ今回、じゃん、これはプラスチックです。プラスチックのトランペットをですね、トロンバというブランドの、プラスチックのトランペットですね。これヤフオクで非常に安い値段で5000円なんですけど、ゲットしました。なんでちょっとそのレビューをしてみようかなと思います。で、まあ普通トランペットっていうと普通は真鍮でできていて、まあこれ全体プラスチックで、マウスピースもプラスチックです。もちろんその金属のマウスピース、本物のマウスピースをつけて演奏することもできるんですけど、まあ今日はまあ、レビューということで、このマウスピースも含めてレビューしていこうかなと思います。で、まあ、どんな感じかっていうと、わかりますかね？ちょっとこの辺の管の入り方が普通のものとは違いますけど、まあ、あと一番のトリガーはないですね。で、まあ、プラスチックで普通のものより、ちょっとこの外、管の外、外、外、外側？外側の直径はある感じですね。で、前のオーナーさんが削っちゃったのか、ちょっとチューニングスライドが甘かったんで、硬めのグリスを塗っています。で、プラスチックなんですけど、ピストンはこんな感じで、途中からステンレスかな、これはよくわかんないですけど、金属になって普通のバルブオイルがさせると。ただこの頭のネジは、ネジというよりはこうクリック感のある、なんか止まる装置になってるんで、ちょっとやっぱメカニカルなノイズっていうのは発生します。こういう感じですね。で、まあ先ほども言ったと思うんですけど、普通のマウスピース使えるんですけど、まあせっかくなので、このマウスピースで吹いてみようと思います。まあ音は出ますよね。当たり前っちゃ当たり前ですけど、大きな音はやっぱ出ないですね。多分ですけど、これ今うちのアパートの中でやってるので、あんまり大きな音は出せないんですけど、普通のトランペットを使うより気を使わないでいいですよね。そういう意味では、鳴りがちっちゃいんで、で多分金属のマウスピースつけるとパンって鳴る感じになるんで、まあ、ご近所さんにはこのプラスチックのマウスピースの方がいいかと思います。で、まあ普通にちょっと慣れは必要ですね。低い方の音、本当にペダルになってってくるとあれですけど、本当に運指上ある、この辺はちょっと吹きにくいですね。吹きにくさっていうのはピッチの面もそうですし、なんか鳴ってくれない、振動、まあそれはこうマウスピースのせいかもしれないですね。自分が普段使ってるものよりはだいぶ小さいので、そういう意味で吹きにくいのかなと思います。ちょっとまあこれだけじゃ分かんないと思うんで、普段ウォームアップでやってるようなことをちょっと吹いてみますね。
ちょっとまあ失敗してるのは楽器のせいじゃ多分ないです。まあ、マウスピースがやっぱちょっとちっちゃい、ですけど、まあ5番なんで普通に5番ぐらいを使ってる人はちっちゃくないんでしょうね。僕は普段ワンハーフぐらいなんで、ちっちゃく感じるだけですね。なんでまあそうですね、この活用としてはやっぱり家の中でちょっとさらったりするのに、まあ、指のトレーニング含めてちょっとまあこの押した感じも普通の楽器よりなんか重いかなっていう感じはするんですけど、まあ、こういう練習器具売ってるじゃないですか、あのプラスチックのあれと同じで、実際音出るっていうことを考えるとトレーニングになる、まあ、なるかなと思います。で、高い方の音もやっぱりこんなにこうのは、あるんですけど、まあそんなに吹きにくいわけではないかな。上の方の音は逆に、その抵抗感があんまないんで、どっちかっていうとその金属製のトランペットより素直に、なるポイントに行ってればなる感じはしますね。なのでまあそういう意味でもトレーニンググッズ、まあ、僕はおもちゃとしてよりは、家の中でこうミュートをつけずに吹くためのグッズとしてどうかなと思って落札したんで、まあ、そういう用途には合うかもしれないですね。ただこれだけを練習していたらやっぱりその音があんまいい音はしないんで、でその音のイメージ通りの音を出す頭のイメージ通りって言ったらいいな、頭になってるサウンドをそのまま音にしたいっていう時にはやっぱり金属のちゃんとした楽器を使った方がいいかと思います。はい。でまあとはいえ5000円、まあ普段は普通は2万円ぐらい、1万円ぐらいからありますかね、あのサウンドハウスとかだと1万5000円ぐらいですかね、からプラスチックのトランペット売っていると思うんで、まあこのトロンバっていうのは割と評判いいんですかね。あの最初に出たタイガーとかに比べると全然、吹きやすいと思います。あのタイガーも最初僕吹いたことありますけど、まあ、そのトレーニンググッズとしての完成度としてはちょっとねと思ったんで買わなかったんですが、これはまあまあ安かったのもありますけど、使えるかなと。あの面白いのは寝起きとかで起きた瞬間吹くとか、まあ、もちろんウォームアップですよけど、あのそういう感じであのこの唇のこう周りの、柔軟性高める、練習には使えるんじゃないかなと思って、今、まあ、リップスラー僕ちょっと見本見せて失敗しましたけど、それはその楽器に頼らないで、ちゃんと息のスピードをコントロールするという意味ではこういう吹きにくい楽器でちゃんと吹けるっていうのは、まあ、ある意味一つのトレーニングになるんじゃないかなと思います。